皆さんこんにちは。今回もスカーレット・バイオレットの世界を、虫ポケモンたちと旅をしていきますよ。前回は感動のスターダンイベントを、完結させたところまでですね。今回からは、四天王に挑んでいきたいと思います。誰やねんお前は。私が知っているのは、チリちゃんやデイの人だけやぞ。こんな圧迫面接してきそうなやつなんか知らんぞ。なんで面接なんかせなあかんねん。面接と聞いていい感情を抱く人なんか、この世にほとんどいないんじゃないかと思っています。せっかくペパーくんのイベントとスターダンのイベントでほっこりしていたのに、急に社畜精神に引き戻さないでくれ。知らんわガチで。比べるアカデミーかなんかでしょうか。お、合ってた合ってた。グレープはないにしても、ガチで二択でしたわ。スピアーの内定、ドーブルの内定、デリバードの即刻島流しをするつもりです。はい、第3すかねー。ジムの名前なんか、全く覚えてないんですが。ぶっちゃけ街の名前なんか、ほとんど覚えてないわ。この問題ガチで、むずすぎません。シンプルに場所がわかるのが、ナッペ山ジムしかないわ。それ以外回答のしようがない。誤字脱字があっても、気づけないレベルですからね。ナッペ山ジムのリーダーって誰やねん。ラップおばさんやろ。って、危ない危ない。グルーシャだわこれ。普通に間違えるところでした。割とガチでこの問題、正解率が6、7割とかな気がします。普通にむずいわ。なぜ四天王をしばきに来たのに、面接で締め出されそうにならなあかんねん。私って、何を選んだんでしたっけ？ボックスの肥やしにしてて、思い出せんわ。ここは根元校長の手持ちから遡ることによって、答えを導き出します。校長がほげいた、ネモがクワッスを選んでいたので、消去法的に私はニャオハを選んだということになりますね。怖いわマジで。こんなことを言って非常に申し訳ないですが、なんでポケモンを楽しく遊んでるのに、圧迫面接をされなきゃあかんねん。さっきの繰り返しの質問の時に答えを間違えてたら、さっきと違いますねーとかなんとか、ネチネチ言われるのが想像できるわ。本当にこういう演出は、ご勘弁いただきたい。ありがとうございます。お祈りされなくてよかったわ。本当にこう、ペパーくんとスターダンからの落差がエグすぎるわ。何を思って面接をさせたのかが理解に苦しみます。そういうのでいいんだよ。誰が面接なんか望んどんねん。おそらくプレイしている人全員、面接は望んでなかったやろ。チリちゃん、目つきが怖いっす。何を出してくるかもよくわかってないですし、何より面接のせいで若干萎縮しちゃってるのが良くないわ。精神的に追い詰めてから勝とうとしてるのが、非常に立ちが悪いわ。相手の初手は、ナマズンですね。ヘイラッシャじゃないだけ、良しとしておきましょう。こちらは例のごとく、ケダモンを初手に持ってきています。そうそう。このプレイをしているのが発売から間もない時期となっていて、例のバグが発生していますので、ご了承ください。
BGM がなんか、同じところでひたすらループし続けるとかいうやつです。ですのでこの戦い、音がめちゃくちゃ地味になっちゃってます。生ズンガダクリューという特殊技を連打してきそうだということで、はい、夜一撃で削っていきますよ。カウンターでサクッと始末できれば楽なんですが、そうも言ってられませんわね。ケダモン、お疲れ様や。あとはゆっくり休んでくれ。やはりこうして見ていると、ケダモンが実は一番仕事しているのかもしれんわ。とにもかくにも生ズンの特攻はズタボロだということで、例のごとく村上でガン積みして、全抜き体制に入りたいと思います。村上が加入してから、ガチで戦闘の安定感というか、パターン化がエグすぎるわ。というわけで剣の舞を積んでいるシーンは、加速したいと思います。オケオケ。まずは生ズン、突破です。まあ、こんなもんでしょう。これだけ HP が残っていれば、急に先制技が飛んできて、やられるということもないでしょうしね。本当を言うのであれば、四天王戦ということで例のごとく、フル尺で流していくべきではあると思うんですが、ガチで何事もないまま、村上で無双して試合終了だったので、バッサリカットしちゃいたいと思います。こういう展開になってくると、見どころもクソもないですからね。ペパー君より弱い相手を、ダラダラ流していても仕方ないでしょう。お言葉ですがチリちゃん、ポケモンバトルよりも面接の方が辛かったです。二人目は、ポピーちゃんとかいう幼女らしい。アーニャフォージャーみたいなもんでしょうこの人は。さて、ゲームをリセットして BGM を元に戻したということで、ポピーちゃんと戦っていきますか。やはり実際に体験して思いましたが、戦闘 BGM はしっかり流れていないと、プレイヤーのテンションに関わってきますね。ずっと陰鬱な BGM が鳴っているだけだと、気がめいっちゃいます。というわけで、ポピー戦です。初手は大王道ということで、鋼タイプを使ってくる四天王ということみたいですね。一応村上で抜群をつくことはできると思いますが、鋼タイプを相手にして楽だった試しがないので、苦戦することが予想されますね。いきなりカウンターをしてしまおうかとも思ったんですが、やはり堅実に、ネバネバネットから入るべきでしょう。後ろのポケモンがわからない状態でネバネバネットをしないのは、よろしくないですしね。ケダモン、お疲れ様や。やっぱり鋼タイプって、苦戦する要素しかねえわ。ボタンちゃんだったりチリちゃんだったりは、初手に罪の起点を用意してくれていたので圧勝できましたが、物理アタッカーを初手に持ってこられると、それだけで苦しい戦いになってきちゃいますね。というわけでこの場面は、本郷に託します。かかと落としで一応抜群はつけますが、どうせ落とせないだろうということで、飛びかかるで攻撃を下げてもらいますよ。うへぇ、じゃれつくまで持ってんのかよ。普通に苦しすぎるわこの人。とにかく隙がなさすぎる。とはいえ、本郷が攻撃を2段階下げてくれたということで、頑張って罪の起点にしていきましょう。というわけでいつも通り、村神様を出します。じゃれつくが飛んでくるとは思いますが、一発程度なら受け切れるでしょう。妖艶ちゃんで蝶の舞をするのも選択肢ではありますが、ヘビーボンバーを何発も受け切れるとは思えないんですよね。大王道選手がステロを巻いてくれたのは、非常に助かりますね。一応選択肢としてはもう一度剣の舞をするパターンもありなんですが、その分じゃれつくを被弾したりだとか、殴らせると色々なリスクが出てきてしまうということで、テラスタルを切って、始末してしまおうと思います。まずは大王道、突破です。ケダモンと本郷がやられてしまいましたが、村上で何枚か持っていくことができれば、まだやっべーの出てくるぞい。アーマーガーはいかんでしょ。さすがにそれは、落としきれませんわ。そんなことなら大王道のところで、もう少し剣の舞を積んでおけばよかったわ。抜群をつけるわけでもないですし、ここは瓦割りを打つしかないでしょう。どうにか急所に当てて、一発で仕留めたいところ。
あかんわこれ。完全にやらかしたわ。アーマー側はマジで、油断してましたわ。出てくるなんて微塵も考えてませんでしたからね。なんならプレイ時の私の心境からすると、内定をもらってたということすら記憶にないレベルでした。さらに立ちが悪いのが、アーマー側がブレバで退場していったせいで、何を出してくるのかがわからない状態にされたということですね。ひとまず相手は鋼タイプということで、村上におんぶに抱っこになってくると思うので、ふんちゃんを出して、再起の祈りをしておきましょう。手堅いっすねー。ふんちゃんはタイプ相性的には最悪ですし、元からまともにダメージが通らない状態ではあったんですが、さらにダメージが通りにくくなってしまいました。ジバコイルクラスの火力になってくると、さすがに確定2発ですわな。ひとまずふんちゃんはマットショットを連打して、いい具合にジバコイルを、ご愛観は、マットショットの命中 95% を外してる時点で、この試合に見込みがなさすぎるわ。ひとまずジバコイルはさっさと始末したいので、瓦割りを打ってしまいましょう。さすがにジバコイルを罪の起点にするというのは、無理がありますしね。ついでに光の壁も、割っておきました。なんだかんだで瓦割りって、火力不足という側面はありますが、あると便利ですね。とか言ってたら、インファイトを覚えてくれたでござる。これでだいぶ村上の不安面が、解消されると思います。それと同時に、この先剣の前格闘テラスタルインファイトを連打するだけで、相手が崩壊していくビジョンしか見えなくなってきちゃいました。お次は、どうたくんですか。やはりこうして見ていると、この幼女はだいぶ強いんでしょう。おそらくですが、四天王最強格なんじゃないかという気すらします。村上、お疲れ様や。非常に苦しくなってきてしまいました。もはや鋼タイプとまともにやり合える子すら残っていないレベルです。悔しい。知ってた。これで落ちてたら苦労せんわね。道太くんの耐久力はガチですからね。残ったのは、頑丈ちゃんだけになってしまいました。正直頑丈ちゃんでは、まともに等倍すら通すことができないですし、ジェイロボールやヘビーボンバーも間違いなく火力が出ないということで、絶望感しかありません。いやーきついっす。マジで急に相手が鋼テラスタルコイキングでも出してこない限り、勝ちの目がありませんわこれ。頼む、コイキングを出してこい。はい、これは無理がありますわ。相手のラス1は、デカヌちゃんですね。元のタイプは鋼フェアリーという、ガチで隙がなさすぎるタイプですし、専用技のデカハンマーは威力160もあるということで、この試合は勝ちきれませんわね。しゃあない。負けるべくして負けたという感じですね。とはいえ、相手の手持ちは分かったわけですし、村上がインファイトを覚えてくれたということで、もはや負ける道理はないでしょう。というわけで、本番行ってみましょうかね。作戦は特にありません。ひとまずネバネバネットを巻いたところで、あんまり恩恵がなさそうだということで、初手の大王道に対して、カウンターを打っていくということくらいでしょうか。あとはどこかで隙を見つけて、罪の起点にするくらいだと思います。ネタさえ割れれば、そこまで苦戦する相手でもないでしょう。まずは大王道、突破です。大王道は HP が高いポケモンなので、ワンチャンミリ残しするんじゃないかと思っていましたが、無事落とし切ってくれました。お次はアーマーガーということで、何か有効打がないかと模索してみたんですが、どうにもなさそうだということで、ここでケダモンはお役御免ですかね。カウンターで大王道を処理してくれただけでも、御の字だと思います。問題はこのアーマーガーを、どう処理するかですね。ガチでここだけ乗り切ることができれば、あとは半分消化試合みたいなもんだと思います。というわけでここは、村上の消耗を抑えつついい具合に削ってくれそうな、本郷に託しましょう。しゃあない。
本郷、お疲れ様や。ここだけはガチでどうにもならなかったんや。許してくれよな。というわけで、他に適任の子もいないということで、村上に託すしかないでしょう。これ以上犠牲を出すわけにはいかないですからね。というわけで、なんとかアーマーガーを処理することができました。エアームドなんかもそうですが、やはり鋼飛行という複合タイプは、厄介極まりないですね。処理が非常に大変と言わざるを得ません。お次は、ドータくんですか。ここもまた、非常に厄介な相手となっています。こちらは、フンちゃんを出すことにしました。ガチでこのポピーとかいう人、個人的にはペパーくんに匹敵するレベルの相手ですね。このゲームを遊んでいて、ペパーくんぶりに苦しめられた気がします。ひとまずフンちゃんには再起の祈りをしてもらって、本郷を生き返してもらいましょう。まともに抜群をついていくこともできないということで、適任だと思います。一応試しに、マットショットを打ってみますかね。多分浮遊だとは思っていますが、耐熱の可能性を捨てるのもあれですしね。まあ、こんなもんでしょうな。本郷で悪技をすれば確実に始末できると思うので、さざめき一発分損したとしても、特段問題はないでしょう。というわけで本郷を出して、地獄突きをしていきますよ。オケオケ。ドータくんも、無事突破です。一戦目でだいぶ流れをつかんだので、一つずつ組み立てていけば、頭数の差で勝ち切れるでしょう。もはや罪の起点を云々という展開は、なかなか難しいと思いますね。詰めたとしても、対面した状態からになってくると思います。まあまあ通りましたね。ジバコイルに対してこれだけ削ってくれれば、御の字でしょう。ダメージ感的には村上で一択はあったんですが、どうせジバコイルは頑丈だろうということで、本郷にそのまま突っ張ってもらった感じですね。というわけで、村上を出していきますよ。ジバコイルは瓦割りで処理するとして、デカヌちゃんに対してはインファイトを打っていけば、大安定でしょう。相手は問答無用で鋼タンタイプになってくれますし、抜群をついていけますからね。剣の舞を積む必要すらないですわな。そのまま村上で突っ張っていっても良さそうな気もしますが、どうやらこの場面は、頑丈ちゃんに託すみたいです。多分ですが、経験値を割り振ろうという考えからでしょう。村上無双をしていってしまうと、村上のレベルだけがどんどん上がっていってしまい、村上無双に拍車をかけることになりそうですしね。確定2発は取れないか。できれば頑丈ちゃんでこのまま倒して、経験値を上げたいですね。ナイスデース。確定3発かと思ってたら、乱数だったみたいです。というわけで、初戦はなすすべなくやられてしまいましたが、しっかりと対策を練ってしまえば、こんなもんでしょう。というわけでポピー、突破です。ノーコメントでお願いします。青木やんけ。サラリーマンとジムリーダーと四天王、どれが本業なんやこいつ。社畜精神が凄まじすぎる。というわけでキリもいいので、今回はここまでにしておきたいと思います。ご視聴ありがとうございました。サンキューフォーウォッチング、いろいろやっとるでー。次回も見てくれよなー。